海と日本。今月日本財団は人工知能 AI の技術などを使うことで人間の乗船を必要としない無人運航船の世界初となる実証実験を開始すると発表しました。2025年には無人運航船を実際に活用したい、2040年には既存の船の半分は無人運航で動くような状況に持っていきたいと。無人運航船には近い将来起こる高齢化による船員の不足や海難事故の8割を占めると言われるヒューマンエラーの防止が期待されています。無人運航船の普及を通じ日本に物流革命を起こすとともに海運国日本の実力を世界に示すということを目的とし、まずは第一歩として2021年度までに世界初既存航路において無人運航を実現すると。今回行われる5つの実証実験のうち北海道では苫小牧と敦賀を運航する大型フェリー、自動車を大洗と苫小牧の間で運ぶカーフェリー、東京と苫小牧を結ぶコンテナ船の3つが対象となります。海外ではすでに無人運航船に関わる簡易的な実験がスタートしていますが、今回日本財団が行うのは世界で初めてとなる大型船の長距離航行や船舶が多く行き交う海域での航行です。今の状況では無人運航船の国際基準化標準化の主導権を握れずに国際競争に劣後する恐れが出てきます。でこれを打開するためには日本の英知を結集したオールジャパン体制でプロジェクトを実施する必要が出てきます。2040年に日本を航海する船の半数が無人運航船になった場合、年間1兆円規模の経済効果が見込めるという試算があるそうです。将来への夢が広がるプロジェクトですね。海と日本。動画をご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録もよろしくお願いします。